はい、こんにちは。今回は数学1の三角比の解説23回目ということで、三角比の空間図形への応用のページを解説していきます。問題は2つ、250番と251番です。基本問題250番。直方体 ABCDEFGH において、AB の長さが3、BC が5、AE が4のとき、問いに答えなさいと。ということで、直方体があります。ね、この直方体の辺の長さが3、5、4というふうになっています。AC、AF、CF の長さを求めようということで、この長さと、この長さと、この長さを求めなさいです。ね、FC ですね。はい。これは直方体なので、まあ、それぞれね、ここにできてる、上の面にできるのは直角三角形なので、三平方の定理で AC が出せます。まあ、同様に、まあこの AFB もね、この左側の面にできる直角三角形ですので、まあ、三平方の定理で対角線が出せます。まあ、同様に BFC という面の方、こっち側の方の面でも直角三角形なので三平方で長さを出せます。はい、ということで AC の長さはルート3の2乗足す5の2乗。AF の長さはルート3の2乗足す、ここが4なので4の2乗。CF の長さはルート5の2乗足す4の2乗ですので、それぞれルート34、ルート25、ルート41となります。では、括弧2。括弧2は、この立方体の中に埋め込まっている三角形 AFC の、まあ、各 AFC を求めなさいですね。まあ、これは空間の中にある三角形ですけど、三角形 AFC だけ見れば、三辺の長さが判明している三角形の一つの角を求めるという問題になります。はい、ということで、その部分だけ書き出しますと、はい、長さがね、ルート34、5、ルート41ってすべて分かっており、まあ、その上で、一つのね、角 F ですね、ここを求めなさいなので、3辺と1つの角、3辺と1つの角だから、これは余弦定理で求めることができます。ということで、この角の反対の2乗は、残りの辺の2乗の和、マイナス2かける2辺の積かけるコサイン間の角となります。ここは同類項としてまとめて66。こちらは10ルート41となります。はい。ということで、66を移項して、マイナス32イコールマイナス10ルート41コサインシータ。よって、コサインシータは、10ルート41分の32。まあ、つまり、16割る5ルート41。まあ、有理化しないでおこうかな。まあ、これが答えになります。はい。では、カッコ3。この三角形の面積を求めなさいと。まあ、三辺の長さが分かってはいるので、まあ、ヘロンの公式で求めるということもまあできなくはないんですけども、まあ、ちょっと三辺の長さが整数ではないので、ヘロンの公式で計算すると、まあ、ちょっとね、計算量が多そうです。まあ、せっかく括弧2で、コサインのね、この角の大きさが分かっているので、それをサインに直して、二辺と間の角から三角形の面積を求めたいと思います。ね、二辺と間の角が分かれば面積は出せます。ということで、最終的にはですね、これ2分の1かける5かけるルート41かけるサインシータで求めたいんですけど、まあ分かっているのはコサインなので、まあ一度これをサインに直す必要があります。ということで、辺の長さがえぐいので、三角形を書くというよりはこの公式に当てはめて解きたいと思います。これは、きついな。これはちょっときついな。あんまり計算する気起きないな。はい。
上は展開すると16の2乗の 25×41 となりますね。ということは、sin の2乗シータイコール1引く 25×41 分の16の2乗。通分しましょう。25×41 ですけど、25×40 が1000なので、まあ、1025ですかね。1025引く16の2乗。全然綺麗になる見込みがないんだが、769?769 こうなります。サインシータの大きさは、このシータが0から180度の間の角であるので、サインシータの大きさは正、これの正の平方根をとって、5ルート41のルート769となります。なるか？ まあちょっと。それをここにね、代入しまして、まあ分母はね、どうせきれいに消えることは分かってはいたんだが、分子がどうも、ルート769。まあ、ということで、ここが約分されて答えは2分の1かけるルート769というふうになります。769は奇数なので2で割れない。3の倍数でもないし、5でもないし、7もダメですね。11もダメですね。13は780とのズレが11なんでダメだよな。17は688、19だからダメ。19は760の倍数。19は、うん、ダメだね。10ずれてね。19はダメ。23?23 23は69。690。79ダメですね。23がダメってことは29。もうないですね。もうこれ素数ですね。はい。ということで、これが答えに、まあ、なりそうですね。まあ、ちょっと。これはちょっと確認が必要ですね。確認が必要だな。ちょっと、ね、脱線しますけど、ヘロンの公式を使って、まあ、これを計算してみましょう。ヘロンの公式っていうのは、三角形の3辺の長さが分かっているときに、まあ、それを直接代入してね、求めることができるという優れものなんですが、まあ、代入する数字が整数じゃないときは、結構計算がえぐくなります。まあ、そのえぐくなるところをね、まあ、紹介することになるかもしれない。で、ここで言うちっちゃい S は、周りの長さの半分、セミペリメーターなので、ルート41たす、ルート34たす、5割る2です。はい。だね。ということで、それをこの式に入れてみると、かなり長くなりますが、2分のルート41たすルート34たす5。で、まあ、ABC をですね、それぞれ A を5、B をルート34、C をルート41とすると、2分のルート41たすルート34たす5引く2分の、まあ、10なんで、引く5になります。で、ここは2分の、ルート41引くルート34足す5。で、最後が2分のマイナスルート41足すルート34足すルート、足す5になります。はい。2分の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 分母は16分のだから、これは4分の1が外に出せます。この時、ここの部分は、この手前2つの部分を A と置き換えると、ルート41たすルート34の2乗を引く25というふうに書き直すことができます。ここは符号が逆一緒だから、これはですね、この部分はね、ちょっとわかりづらいから書き直しますけど、5たすルート41引くルート34という式と、5引くルート41引くルート34というふうに表せるので、A たす B、A 引く B という形になります。だからまあ展開するとね、25引く
ルート41引くルート34の2乗になります。まあ、ヘロンでね、ルート絡みだとこんな風になっちゃうんですよね。はい。で、ここの部分を展開すると、41たす34だから75、つまり50プラス2ルート41ルート34になります。こちら側は、マイナス50かな。マイナス50プラス2ルート41ルート34になります。そうすると、A たす B、A 引く B だから、うまい具合にルートの中のルートが消えますね。ということで、4×41×34 引く2500になります。そうですね。161、164×34。やりたくないな。39、1394×4 か。6、1繰り上がって、7、3繰り上がって、5、1繰り上がって、5、5576引く2500、3076、ルート3076。はい、3076の下2桁が4の倍数だから、少なくともですね、4の倍数になるわけだね。4で割ると769。残念ながら、まあ、これが正解になりますね。まあ、一応同じ結果になりました。はい。なんで多分、ルート2分のルート769で間違いないでしょう。はい。ということで、ルートが入った数式をヘロンでやろうとすると、手計算だとかなりね、面倒になりますが、まあ、一度やってみるのも悪くないかなと思います。まあ、一度で多分十分ですけどね。はい。では、251番に行きます。PQ は地点 A の、東の方向にあり、A から塔の先端 P を見ると、仰角が30度であったと。で、また、この塔は A から70メートル離れた地点 B の真北から東へ30度の方向にあると。じゃあ、まあ、ちょっとね、ここを、東西を表すものとして、こちらを南北を表すものとしましょう。まあ、こっちは北ですね。で、ここを点 A としたいと思います。点 A から真東にっていうことは、X 軸上に塔のボトムがあって、まあ、塔がね、こうまっすぐ伸びてて、これの仰角が30度というふうになります。これはだから、この X 軸と Z 軸、まあ、この空間上にあるもう話ですね。で、この平面上をですね、70メートル、70メートル離れた地点 B は、B の真北から東へ30度ってことなんで、まあ、こんなとこですかね。まあ、ここが70でして、ここから真北にやると、X 軸と垂直に交わります。で、それよりも東に30度ということなんで、ここが30度ということになります。はい。この地点を B と呼び、B から P を見ると、仰角が60度であったと。だから、ここのね、塔の地点 P とこう Q とすると、ちょっと書きづらいですが、角 PBQ が60度ということになります。この点線はね、ここに向けて引いてるんですけど、まあ、ここ垂線の足なんで、まあ、H と呼んでおきましょう。はい。で、塔の高さを求めなさいというふうになってます。はい。ということで、これ空間の中にね、三角形というか四面体ですね。PQAB っていうのは四面体。この XY 平面上に点 A、点 B、点 Q があって、まあ、これが三角形、底面の三角形で、点 Q から真上に、第4の点 P があって、BP と AP をこう結ぶと四面体になってます。四面体ってことは、三角形が少なくとも4つできるわけだよね。4つできます。
じゃあ、どの三角形を見たらいいかなんですけども、一番情報が、辺の長さが与えられているのはたった1個だけであって、それは AB の長さが70メートルということになります。まあ、だから AB の長さをね、どうにか使いたいことになるな。はい、ということで、まあ、まずは AB が入っている図形を見てみると、ここは70なんだけども、まあ、ここが H で、ここが30っていうふうになってるんですけど、ちょっと他の角もわからんし、他の辺の長さもわからないので、ちょっとこの三角形単体で見てもどうにもならないですね。なので、別の方角から攻めることになります。ということで、別の情報が与えられている図形を見てみると、まず三角形 APQ。ここが30度で、ここが問題の求めなきゃいけないやつは、まあ、H と呼んでおきますね。ということは分かっていると。これは分かっているんですけど、まあ、他何も分かってないね。で、あとは、この三角形ですね。QPB。ここが60度。B から塔を見上げると60度と言っているので、ここが60度で、PH の長さは H という情報が与えられていると。はい、ということで、一個一個の三角形を見てもね、情報が全部足りないんですけども、ここの長さが H で、ここは直角三角形、直角三角形、特別なね、1対2対ルート3の直角三角形だから、H を使って AQ の長さを表すことができます。はい、1対2対ルート3を使うと、AQ の長さは、塔の長さのルート3倍になります。その情報は、ここの情報と同じなので、ここは H かけるルート3というふうに表すことができます。同じようにですね、こっちの三角形 PQB を見てみると、これは1対2対ルート3。だから、H の長さをルート3で割ったものが BQ の長さになります。ということで、ここの長さは、ルート3分の1かける H となります。そうですね。で、ここがね、垂線ですけど、これ巻き立ってやつね。30、ここが30度だから、ここ60度だよな。そうすると、この三角形 ABQ は、3辺の長さと1つの角が、たった1つのアンノーン、H を使って表しているので、3辺と1つの角だから、余弦定理でですね、数式を立てることができますね。はい、ということで、余弦定理を使って、H に関する方程式を立てていきましょう。はい、ということで、この60度の反対にある辺の2乗は、残りの2辺の2乗のは、マイナス2かける2辺かけるコサインの間の角度になります。それぞれ2乗をほぐしていくと、3h の2乗を足す3分の 1h の2乗、ルート3が約分されて、コサイン60度と2をかけると1になるから、マイナス h の2乗ですね。そうすると3分の 7h の2乗イコール4900。両辺7で割って、700イコール3分の 1h の2乗。まあ、したがって h の2乗イコール2100。はい。ということは、h はプラスなので、h は10ルート21となります。単位はメートルなので、問題の答えは10ルート21メートルというふうになります。はい。ということで、今回の問題は、まあ、PQ の長さを求めようだったんだけども、それをわからないので、まあ、文字に置いてみると。で、他にもわからないものだらけではあったんだけども、まあ、それを一つの三角形にね、情報として落とし込むことで、まあ、解決を図りましたね。まあ、だから、この H、PQ は分かってないけども、PQ をね、X とすると、AQ はそれの関係式で表すことができたと。
で、同様に PQ を H とすると BQ を H 使って表せると。だから、ここにね、その情報をね、落とし込むことによって、一つの三角形で3辺と一角という関係式が生まれたという感じです。はい。今回のページの解説はここで終了です。